こんにちは、ガチャです。私は今カッパドキアにいるんですけれども、カッパドキアにも美味しいグルメがねいっぱいあるんですよ。なので今回の動画はカッパドキアで私がどんなものを食べたかご紹介したいと思いますので、皆さんぜひ最後まで見ていってください。ガチャンネル。まずね、私はツボケバブを食べに行きます。ツボケバブはカッパドキアの名物らしいです。お店によって値段に結構開きがあるんだよね。だからどこで食べようかすごく悩む。あったあった、ここのあ、これだ、これこれ、このツボケバブ。 Hello。 あ、マリア？ No。 ジャパン。こんにちは。こんにちは。これだ。どうしようかな。ビーフ、ラム、チキン。てかラムが一番高いんだ、牛肉じゃなくて。ずっとチキンばっか食べてるからビーフにしようかな。こっちセットがあった。スープとツボケバブとご飯とサラダのセット、これが360だって。すごい安いよね。あとターキッシュティー、これを頼もうかな。最初にスープが来ました。これ何のスープだろうね。特に具が入ってるとかっていうわけじゃなさそう。で、あとターキッシュティーです。で、パンもなんかね、席着いた瞬間に持ってきてくれたから自由に食べていいやつなのかな。やっぱ豆の味だね。豆のスープかな。すごいグツグツいってます。うわー、ご飯とサラダも来ました。このご飯なんだろう、この黄色いやつ。これはこのまますくって食べるって感じでいいんだよね。あー、すごい、お肉、ビーフです。これ、赤っ、熱い。でもおいしい。お肉めっちゃ柔らかい。なんだろう、この黄色いの、わかんない。バターっぽいのが入ってるかも、このご飯。あっ、いいけど美味しい。てかサラダもめっちゃ大盛りなんだけど。健康的だね。このご飯が美味しい。いや、ほんとこのね、寒い日にいいわ、このツボケバブ。めちゃめちゃ体温まる。ツボケバブめっちゃ美味しかった。あそこのお店ね、多分比較的安めだからおすすめで。さ、後から日本人の人たちが入ってきたんだけど、多分ね、同業者、日本語でまあそういう感じのことを喋っててさ、で帰り際にちょっとチラッと見たら、ちゃんと立派なカメラにマイクのモフモフがついてたから、あと思って、どうか映り込んでいませんように。ガチャンネル。続いてはね、トルコの小さい餃子、マントゥーを食べに行きたいと思います。あったあった、ここ。なんかね、ここすごい人気のお店らしくて、繁忙期の時にはね、予約した方がいいらしいです。ワンちゃんが入り口にいる。入ってよろしいでしょうか。さて、私のお目当ては、わー、お肉も美味しそうだな。ツボケバブもある。待って、ここセットで720だって。セット内容が違うのかもしれないけど、値段こんなに違うんだ。いたいたいた、これだ。私が食べたいのはこれ。ここのお店でも最初にパンが来ました。で、あとこれはオリーブオイルと、なんだこの魔法の粉みたいなのは。これは自由にやっぱ食べていいのかな。なんか来たぞ。なんだろうこれ。お肉のような、お肉じゃないよ。これね、何かわからない。お肉じゃない。お肉じゃないけど何かわからない。なんかね、キヌアみたいなのが入ってるかも。つぶつぶする不思議な味。小さい餃子がいっぱい。このね、ちっちゃい中にもお肉が入ってる。ひき肉が入ってる、ちゃんと。このソースはね、ヨーグルトっぽい、なんか甘酸っぱいヨーグルトっぽい味がする。
美味しい。パスタっていう感じでもないし、餃子を食べてるっていう感じでもないし、不思議な感じだね。でも美味しい。中の方にほらひき肉がいっぱい出てきた。これはわざとこうなってんのか、それともこの餃子から出てきたひき肉なのか。でっかいポテト。ネット情報によると大衆食堂があるらしいんですよ。そろそろローカル感を味わいたくなってきたので、どんなレストランなのか行ってみたいと思います。あったあった、これだ。通り過ぎちゃってた。好きなとこ座っていいみたいな。じゃあこの辺で。私はこの日替わりセットを頼みました。まず最初にスープが来ました。何のスープだろうね、これは。また豆かな。なんだこれ、お米みたいなのが入ってる。なんだろうな、豆とはちょっと違うけど、このお米みたいなの入ってるって言ったじゃん。食感はお米、お米っていうか、そのお粥になってるお米みたいな。でも美味しい。ライスと、これがチキンとポテトとトマトと煮たやつ。煮たやつじゃないな、なんて言うんだろう、煮込んだやつ。これがヨーグルトのなんとかかんとかって言ってた。これさ、ご飯がさ、見た感じさ、その麦飯みたいな感じに見える。面白い形してる。柔らかいライス。ナイフがないのでチキンはかぶりつきます。骨付きだ、チキン。柔らかい、めっちゃ美味しい。味付けもね、美味しい。変な独特の味とかも全然しないから、すごい日本人の舌に合うと思う。謎のヨーグルトのスープ。キュウリだよね、入ってんの。ヨーグルトの冷製スープみたいな感じ。酸味のあるスープ。いや、めっちゃ美味しかったわ、ここ。お値段も、あの日替わりセットで120だから、日本円で600円ちょっとなんだよ。あのセットが600円ちょっとで食べれるってめちゃめちゃお得だと思う。インスタグラムのアカウントもあるみたいです。今日さ、めちゃめちゃ天気良くてあったかいんだよ。だから冷たいスイーツが食べたいんだけど、トルコアイスが売ってないんだよね。向こう側にアイスクリーム屋さんっぽいの見つけたんだけど、やってるかな？ちょっと行ってみよう。お店の人めっちゃ暇そう。開いてんのかな？やってんのかな？こっち見てるけど。めっちゃ目があった。ハロー。カラメルアイスミックス？いや、ミックス。バニラ and チョコレート。チョコレート？いや。and バニラ？バニラ。Okay. and? and?What? Caramel. Caramel. Yes. 100リラのアイスです。約500円のアイス。でね、しかも聞いてみんな気をつけてほしいんだけど、コーンをね、勝手になんかワッフルにされたの、私最初。で、最初なんか200とか言われて、はぁって高いとかって言ったら、こっちのコーンは100だよとか言って、いやいやいや、勝手にワッフルあなたが選んだんじゃんって言ったら交換してくれた。だからみんな気をつけてね、100でも十分高いんだけど、ちゃんとコーンはこっちって。安い方にしてって言った方がいい。うん、味は普通かな。めっちゃ伸びるアイスを想像して食べるとがっかりするかも。あまりにもアイスが食べたすぎてさ、先に値段を確認するの忘れた。あ、ちなみにキャラメル、バニラ、チョコレートです。恥ずかしいから、あのトルコアイス売る時のパフォーマンスはしてくれなくてありがたかったんだけど、100だよ、100。これでちょっと舐めすぎじゃない？日本でトルコアイス食べた方が安いわ。チャンネル。気を取り直して続いてはトルコ風ピザのピデを食べに行きたいと思います。あったあった、これだ、これこれこれだね。ピデ、ターキッシュピザ。いろんな種類があるんだよ。どれも同じに見えるんだけど、何を選ぶべきか。あ、待って、開いてないかも。残念。出直しです。ドアが開いてる。オープンしてんのかな。やばい、すっごい怖いっす。これは普通のピザだよね。
これだ。いいね。ミート、トマト、ペッパー、パスリーってなんだ。これとかさ、チキン、トマト、ペッパー、パスリー?下も一緒なんだけどさ、値段が違うんだよ。何が違うんだ?この絵のやつが食べたい。多分卵だよね。ちょっとわかんないけど、この卵入ってるやつにしてみようと思う。Can I get a pig?No? ミートないって。そう。どうしよう。これにしようかな。ソーセージ、エッグ、トマト、ペッパー。Is it available? Egg? Yeah? Yes. Okay, so this one please.細いパンを細かく切ったみたいな感じのピザです。サクサク。美味しい。焼きたてだね、これ。トッピングによって多分味は違うと思うんだけど、これはもう少し味が欲しいかなっていう感じ。若干薄味。あー美味しかった。ちょっと雰囲気はうーんって感じだったけど、すごい美味しかった。お店の奥にピザとか焼く釜みたいなのがあったから、多分そこでね、焼いて出してくれてるんだと思う。だからすごく美味しかった。あとはね、クレジットカードは使えなくてキャッシュだけ。普通のピザもあるから、トルコ料理に飽きた時にピザを頼んで食べるのもいいかもしれないね。多分ピザも焼きたてを出してくれて美味しいと思う。パチャンネル。ちゃうちゃう。さて、次が最後のカッパドキアグルメというかトルコグルメになるんですけど、サチタバっていうね、なんか鉄板料理っていうのかながあるらしいんですよ。それを食べに行きたいと思います。ここが安かったからここにします。広い。好きなとこ座っていいのかな。やばい、この席いいかも。めちゃめちゃ落ち着く。さあ、マッシュルームのサチタバ、チキンのサチタバ、ビーフのサチタバってなんだ。で、もちろんツボケバブもある。ツボケバブ多分ね、安めだと思う。この前食べたのより安い気がする。クフとチーズがかかってるよ。どんなメニューあるよ。あ、デザートもあります。机にさ、いろんな国のお金が入ってんだけど、日本円がないぞ。発見、100円玉があった。最初にターキッシュティーが来ました。すごいよ。火がついた状態できたよ。周りのお肉がビーフで、真ん中にライスがドーンと乗ってます。で、パンも一緒に来ました。これって鉄板からそのまま食べていいのかな?熱々。味はトルコっぽい味。いわゆる炒め物だよね、多分。お肉の他にはピーマンとトマトと、これ人参だね。トルコ料理ってさ、トマトを使ってる料理多いよね。人参は生だ。パンはこうやるのかな。パンにも。このファットボーイズめちゃめちゃいい。すごいおすすめ。店員さんもめちゃめちゃフレンドリーで、すごい話しかけてくれて、すごい楽しかった。お値段も安めだし。ということで、いい気分でトルコ料理を締めることができました。いやー、美味しかったな、どれも。ちょっとね、一番何が美味しかったかって言われると迷うんだけど、強いて言うならキョフテかな。あれは美味しかった。ということで、今回の動画はこの辺で終わりにしたいと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。